こんにちは、岩崎ひろみです、ひろみチャンネルようこそご覧くださいましてありがとうございます。この子は愛犬のコン・ライス君、10月で16歳になりますが元気に過ごしております。今日は5年前に出したひろみ散歩という映像があります。それをぜひ皆様にお楽しみいただきたいと思います。この私の生まれ育った東京深川、この街をいろいろ歩いて、お話ししている映像です。今は、コロナ対策ということで普段はマスクをしておりますが、今日は撮影のためにお化粧をしてマスクを外してまいりました。ぜひチャンネル登録をして、この先2週間に1回ぐらいはね、新しい映像もアップいたしますので楽しみになさってください。それではどうぞご覧ください。今日は私が生まれ育った深川を小さんぽの真似っこをしてひろみ散歩ということで散策したいと思います。どうぞこちらへ。深川にはたくさんの川があるためにたくさんの橋があります。こういう太鼓橋っていうんですけどね、太鼓のように丸みを帯びた橋がたくさんあります。ここは福寿橋、ここに流れている川は大横川。あれ、船の音かなんか聞こえますね。違う、あ、ヘリコプターだったこの両サイド の全部これ桜の木なんですけどもね、綺麗なんですよ。満開の頃はちょうどこの川沿いに私の今事務所もあります。我が自宅から徒歩、子供の足だと10分ぐらいかかったのかな。文化教養学院という幼稚園に通っていました。もうすぐなんですけれども、あ、なんか新しくなってる。ここです、文化教養学園。はい、今日はモーナちゃんとゆうたくんです。あれ、むしむし歩いてもいいのかな。こんにちは。おはようございます。先生一緒だから大丈夫。おはようございます。いやー、これ可愛い。これ最近流行りですよね。はい、そうですね。私の時代なかったから。おはようございます。おはようございます。おはようございます。これお散歩ですか。そうです。わあ。行ってらっしゃい。ね、ほら、じゃあ桃組さんと恵組さんと、えおーってしてくんだよね。待てよね。昔はここにブランコがあったの。ここの塀のところで撮った写真があれですよ。さっきの写真。ほら、これ。ここで撮った写真。ここは変わってないんだ。文化教養学園の副園長、浅草先生です。どうもご無沙汰しております。そうね、はい、ご無沙汰だわすみません。今なんか伺ったらこういう名簿があるということで、これは私たちが持ってないものだったので、あ、そう、はい、ちょっと拝見してたんですけども、私は自分の記憶では桜組と菊組だったかなと思ってこの名簿を見ていましたら、バラ組でした菊組っていうのもあったんですけどね、多分年長さんになってから菊組になったんだと思います。ここに岩崎宏美と書いてあるんですけどそしてもう一つが1965年の12回ってこと。12回生だ。古いね。古いですね。
長先生。園長先生、ガリガリ先生も深いですね。まあ、こんな佇まいでしたね。そうね。ちょっと2年前にこうなったのよね。あ、そうですか。新しい校舎になって、あ、年長さんになってからはこのヘアバンドしてるのが私です。この担任の先生がとっても綺麗だったのが、そう記憶してますね。あ、母と妹もいますね。お姉さんは2年目だっけ？4年、4つ離れてるので、はい。全然分かんなかったのよ。どれだろう分かんない。こうちゃんはいた、やっこちゃんもいる。なんで私がいないの私ね、あのこの制服をね、あの当時白木屋デパートがまだあって、そこに作りに行きましたよね。で、あの受け取りに行った時に岩崎ひろみっていう名前の箱を開けましたら、おズボンだったんですよ。それで男の子と間違えられてたみたいで、母がデパートでなんか涙ながらに、この子は女の子ですって言ったのすごくよく覚えてる。はい。ああ、私が全然できなかったバイオリン。今はね、あの今日はバイオリンの日だけど、はい、嫌いな子はいないの。そうなんですか。あの頃はね、言ったのよ、嫌いな子。いや、私全然才能なかったですね。キラキラ星一番初め習ったんですけど、ララミミファファミレレドドシシラですよね。で、ラが解放だから、ララミミララミミしかできなかったのを覚えてるんです。全然できない。バイオリン弾いてるの？弾いてる。今日バイオリンの日なのよここはね、年中さん、年少さんかな。年少さん、あの頃バイオリン弾けてたら、さだまさしさんみたいに自分の曲のイントロで何が弾けたのかもしれない、ね、でも今日本当にお忙しい中ありがとうございました。もうお目にかかれて嬉しかったです。よかったわ、はい。で、この柿の木がね、え、あなたが小さい時からずっとある柿の木 で、 あ、そうですか。場所を移さないで、え、ここにずっと植えてあるの。もう今年はたくさんなったわ。そうですね、あとは赤くなるのを楽しみに。これいただける柿なんですか？甘いの。甘いんですか、うん、で種もない。あ、そうなんですか。じゃあその頃また伺いますので、ぜひ出してください。わかりました。近いですから、はい、ありがとうございました、はい、上にも教室があるということなので、ひろみ散歩はまだまだ続きます。すごい。ゆり組、おはようございます。あ、子供たちがバイオリンの練習してる。こんなに小さい子にバイオリンをしてるって本当に大変なことですよね。絶対聞いてなかったんだろうな、私なんて。昔出演したお姉さん。はい、どうした？よく見て覚えておいて。岩崎ひろみです。みんなよりもすごく先輩の文化教養学園を、文化教養学園というこの幼稚園ができて12年目の卒業生です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ようこそ先生、ありがとうございます。どうですか、バイオリン楽しいですか？楽しいです。えらい、こんな小さい子。さあ、雪の乗せて、雪の乗せて。
ちゃんと岩崎さんのも見とかなきゃダメ。それもどうなのかな。はい、じゃあいいとこ見せましょう。はい、銀のところからどうぞ。ありがとうございます。どうもありがとう。ここが千葉公園です。私は生まれも育ちも東京深川なので、千葉というところで育ちましたけれども、小さな時はここはたくさんの材木置き場で公園にはなっていませんでした。何歳ぐらいになったのかな。その大きな材木は全部新木場に移りましたので、ここが千葉公園という大きな公園になったわけです。まあ、なかなか緑がなかった土地なので、私たち住人にとってはすごく嬉しいことで、毎朝犬の散歩に来たり、またあちらの方には植物園がありまして、私の母とかお友達はボランティアで活動しています。で、最近こちらにはドッグランもできました。犬を飼っている方がすごく多いので、これはすごく、助かることなんですね。まだうちも1匹しかベリーっていう犬飼ってない時にはなかなか他の犬たちとお友達になれなかったんですけれども、こういうところに毎日来ることによって犬のお友達も増えたし、まあ私のお友達も増えたし、いい仲間がたくさんいます。この木場公園から見える、あそこに見えるのが、まあ、ここ江東区なんですけど、墨田区のスカイツリーです。もう東京タワーを抜いてしまっているので、まあ、この位置から見ると隣のマンションに負けているように見えますが、今一番高いんですよね。あとどのぐらい伸びるのかちょっと楽しみに、していたいと思います。もっと近くまで行ったらもっとすごい迫力なんだけど、本当ウルトラマンに出てくる恐竜みたいに、怪獣みたいこんな感じ。2年前に行いました文京シビックホールで行われたプレシャスナイト、これは、神奈川フィルハーモニー管弦楽団の、まあ、オーケストラをバックに、そして藤野浩一さんの指揮をもとに、妹との、まあ、ジョイントのコンサートだったんですけども、その時に歌った始まりの歌が最後がね、リズムがちょっとボレロみたいになるんですよね。これがねもう痺れるんです。いつもコンサートで歌っている時にはそのボレロのバージョンではない形で歌を歌わせているので、オーケの大編成の中でリズムが根底に流れてるっていうのがもう私にはたまらなくて、痺れながら歌ったので、ぜひねそれを聴いていただきたいなって思うのと、あとはマドンナたちのララバイ、毎日、体調なんか本当に日々違うわけですけれども、どんなにくたびれていてもこの歌を歌いながら私は癒されているような、そんな思いがします。オーケストラをバックに歌えたマドンナたちのララバイも忘れられません。ここが富岡八幡宮で、私は東京深川出身なのでここの氏子となります。なので、デビューした時にはこの富岡八幡宮で剣道の格好をして写真を撮ったり取材とかよくしました。七五三もこちらでお祝いさせてもらいましたし、何かとお世話になっているところです。ここ正月とかすごいんですよ、いつも本当に混んで。このおみこしも見てください、すごい大きいでしょ。1回だけ表に出たって言ったかな。とにかく担ぎきれないぐらい大きくて、ダイヤモンドとかついてるんですよ、おみこし。
でもこれ人が担げる大きさじゃないですもんね。これは。重量 4.5 トン。鳳凰の目にダイヤモンドとかついてるんですって。すごいですよね。狛犬のお目目も光ってるし。今のお家には残念ながら神棚がないので、神棚があるときには、1日と15日いつもこちらに来てお参りしたり、この入り口にあったお花屋さんにお榊買いに来たりとか、していましたけれども、あとね、なんか浴衣を着てキャンペーンをしたこともあるんですよ。ここで何の曲の時だったかな、霧の巡り合いかな、浴衣を着てみんなと一緒に金魚すくいとかしながら、そんな思い出もありますね。嬉しいよ。つかみは OK。 お不動様の不動通りにこれからご案内したいと思います。ここはね、今日人が少ないですけど本当はいつもすごいんですよ。ここの揚げまんじゅう屋さんは森重先生が大好きで、よく森重先生の楽屋に行くときに手土産で持って行ってました。こういう路地裏見るとやっぱり下町ですよね。うわ、美味しそう。あら今日だったの。今日ちょっと撮影で小散歩の真似してひろみ散歩っていうのやってるの。あ、そう。やっぱり精がつくと、わ、うなぎ、イカあられ、美味しそう。ほら若いから召し上がったことない。いや、私はね、好き、大好き。でも確かに本当に子供の頃はあんまり食べなかったんですけど、大人になると美味しいですよね。必ず乗ってますよ、こういうのうちの食卓に。雰囲気ありますね。京都お休みの日なのかな、この商店街。結構お休みですね。漢方薬屋さんもお休みだしね。え、ここのお豆腐屋さん美味しそうね。まだ撮影は続くので残念ながら買えませんが、美味しそう。ここも妹とよく来ます。美味しそうなおせんべいいっぱいあるし、中見ますか。あー、こんにちは。あ、そばボールを懐かしい。京都の、いや、暑いですよね。どうしちゃったんでしょうかね。お元気ですか。はい、おかげさまで。今日はちょっと小散歩の真似して、
ひろみ散歩っていうことで、深川の町を木場公園からいろいろ始まって、ずっと、はい、見て歩いてるんですよ。暑いから大変ですね。はい。今のおすすめのお菓子はどれですか？もうすぐ秋の商品が出るんですけど、夏がこうずっとずれちゃってるんで。あ、夏が長すぎて。うわ、大変。だから秋の商品がどれだけのものが売れるかっていうのはちょっと皆さん、みんなそれぞれ悩みがあるんですね。季節ごとの商品ってのはみんなそうですね。よかった、季節に関係してない歌で。またゆっくり言わせていただきます。ありがとうございます。それ本当に人気商品だね。ちいちゃそうなんだけど、足乗っかった瞬間もうね、すごいペリキュアなんだけど、ふざけた。あ、ほんとだ。あ、気持ちいいわ、これは。違う、これ京都の寺なの。へぇ、これはな、畳とも違うし。そうだね、お風呂屋さんの銭湯に引いてあるでしょ。はい、へぇ、ほっ、よっ。これ外用だったら今これ履いてようかな。あー、気持ちいいです。じゃあこれだけの壺は全部引き上げる。これよりもこっちの方が大きいかな。私足大きいんですよ。大きさは 24.5 と 24.5。 あ、上手。これください。ここがね、昔ラブレターっていうアルバムを作った時に、こんにちは。こんにちは、よくいらっしゃいました。どうぞお伺いください。はい。暑いね。暑いですね。ありがとうございます。まあね、懐かしいでしょ。懐かしいです。あの子供自分だもんね。本当に子供自分です。ここ、あ、ほら、大臣さんと覚えてる？駄菓子屋。はいはい。あそこがこれだと思う。これね。こういうのお菓子あった。はいはい。で、うちはもう昔金ズバだったから。そうですね、こちらで。金ズバ焼いてたからね。こちらに。これがね。はい。あの、この建ったものは私が今から25年前建て替えたから。なるほど。私はここのね、一番末の娘。あ、そうなんですか。あなたがあった人はね、兄嫁さん。うん、あなたのことよく話聞いてたよ。ひろみちゃん、可愛かったって。ありがとう。今、甘酒屋になったの。そうですか。お姉さんがお知らせた金ズバのね、あんこができなくなったんで。夏でも甘酒。はい、あの、ずっと甘酒。今、夏だからね。あんまり冷たいの飲みにいらっしゃったり。冷たい甘酒飲んだんですか。ありますよ。いただきましょうか。あんよ。はい。あんたのために。冷たい甘酒。ちょっとごめんなさい。美味しそう。じゃあ、こうやってあるかな。おばあちゃん92歳だって可愛い。うちのおばあちゃん、そういえば100歳なんですよ。え？私ね、去年結婚したんですけれども、その…私5枚、今耳やと思う。あ、ごめんなさい、おばあちゃん。うちの主人のおばあちゃんは100歳なんですよ。ただ足がちょっと悪いので、ちょっと寝たままなんですけどね。ここはね、寝顔こって頭切った。気をつけてくださいよ。私やりましょうか。どこからどうやるんですか。今ね。はい。はい。今ね、熱いの飲みに来た方いるんだ。よし、悪くこれ開けて。はい、わかりました。これ振った方がいいのかな。振らなくていいんですか。うん、開けてやって。はい。生姜入れたら。はい。あったあった。すごい。ちょっと楽しそうなの。でね、うちは午前ね。その代わりの。あ、いいです。じゃあごちそうかな。ちょっと生姜入れるとね、謎バタしないから。やっと飲んだら。いただきます。忙しいもんね。はい。こう見えて忙しいんですよ。あの、あったかいのもあんのよ。あ、でもね、冷たいのちょっといただきたい。いただきます。どうぞどうぞ。美味しい。甘すぎず美味しい。これはね、お砂糖使ってないの。あの、米麹とね。美味しい。だから皆さんね、夏バテしないように。で、お肌も綺麗になる。美味しい。あ、でもまた寄らせていただきます。あの、不動産もよく来るので。あ、そうですか。はい、じゃあまたいらして。はい、ありがとうございます。待ってますから。はい、ありがとうございました。さあ、ちょっと私たちの大好きな姉妹がよく通っています。下町でとても美味しいケーキ屋さん、ペリニオン。
ご案内します。こんにちは。このラブレター、どこを切ってもひろみちゃんというキャッチフレーズをつけた、これよく見てください。これ金太郎飴の真似をして、これ全部自分で書いてるんですよ。これ全部手書きなんです。でね、このビクターのマークだけが印刷で、あとのこの金太郎飴の真似した私の顔のひろみ飴も、この包丁もこれも全部自分の手書きなんですが、このレコード番号も何も本当に全部そうなんですよ。このレコードをとかっていうところもそうですし、もうね、実はなんでかっていうと、このラブレターってアルバム1982年に作ったアルバムで、私が一応作文のように作詞をした曲に、曲をつけていただいたアルバムでしたので、自分が小さい時から親しなじんでいた駄菓子屋さんの前で撮りました。これがちょうど不動産の前の、もう今はなくなってしまったんですけれどもね、駄菓子屋さんの前でこのちびっこコーラを持って写、しています。ちょっと中をお見せしますとね、この中のレコード盤のところも私が絵を描いてるんですよこれは犬、今もダックスフント飼ってますけれども、この頃はロングヘアじゃなくてスムースの犬を飼っていて、大きい子がガンバロン、ミルミル、で3匹生まれたので名前を初見ひろみよしみという自分たちの名前をつけた犬です。もうそういう思い出の深い、ね、手作りのアルバムなんですけど、先ほど金椿のねおばあちゃまにここだったのよって教えていただいたのはここで、懐かしいですね。もうジャケットにはいろいろな思い出があります。この他にもデビュー曲のデュエットはちょうどビクターレコードでしたので、ビクターのスタジオのすぐそばにある代々木の競技場、あそこのすぐ入ったところの左側だったかな、切り株のところに腰をかけて、もちろんヘアメイクもついていなくて、自分のお家から持っていった、まあすごいトラッドだったので、きっとアイビーのお店で買ったようなシャツを着てね、でジーンズ履いてこうやって、で笑ってくださいって言われたんですけど、笑えなくて手を打ってるんですよ。ですからあの当時撮ったコマーシャルなんかも笑えなくて後ろに隠れてくすぐられた、そんなことをして撮ったお菓子のコマーシャルの思い出なんかもあります。その他にはロマンス、ロマンスは白いブラウスを着て、確かね H っていうアルファベットのついたアクセサリーしてたかな、それもあの当時大事にしていたものなんですけれども、事務所が赤坂にあったので赤坂の公園で撮りました。もう今その公園も変わってしまってね、ミッドタウンができてしまいましたから小さくなりましたけれども、あそこの公園で撮ったし、センチメンタルは迎賓館の前で撮りました。それは当時新宿のすず屋で買った気に入っていたなんかこう編み込みのセーターみたいなものを着てね撮ったし、ファンタジーはピンク色のセーター、白とピンクのカシミヤのセーターを着て、代々木公園、初めてのアルバムは青空って言いましてね、こういうおかっぱの頭のまだ印象がなくて1枚目のアルバムで鬼怒田公園で撮ったんですけれども、ものすごい強風の日だったのでおでこ全開になったまま、もう襟もこんなになっちゃってるんですけどね、今になってはいい思い出ですね。あとはね、海外に行ってでも撮りましたし、ハワイの何の曲だったかな、夏に抱かれてのジャケットを撮ったのがちょうど毎年ハワイに行ってましたので、あれはハワイ島だったかな、レンタカーを借りて、レンタカーのトランクを開けた中に入って遊んでたんですね、まだ子供だったから。そこでまあ、ずっと昔から撮っていただいてる、今も撮っていただいてる武藤さん、武藤忠さんに撮っていただきました。それから春おぼろは、小田急線線の代々木上原か代々木八幡ぐらいの間の踏切のところで撮ったんですね。それは白いお洋服着てたかな。あとはシンデレラハネムーン、あの当時よくキャンペーンをしていて、
一人ぼっちの結婚式ということで軽井沢の教会で、もうなんかもうニキビがいっぱい出てる頃だったんですけれども、軽井沢に一泊旅行ということだったので、小学校の時からの親友のよしこちゃんも遊びでついてきて、私は、仕事としては軽井沢の教会で一人ぼっちの結婚式でしたから、一人で結婚式を挙げてる写真と、それから一人で馬車に乗っている写真を撮りで、そのちょっと芝生みたいなところでね、白と黄色のワンピースを着てジャケットを撮りました。もう大体どこで撮ったのか、スタジオ以外のことは覚えてます。あと刺繍機は篠山紀信さんに撮っていただいたんですけれども、今は、六本木ヒルズの下にあるトンネルのところで、あそこで篠山先生に撮っていただきました。篠山先生のスタジオもすぐそばだったっていうこともあるから、多分あそこでメイクをして近場でね、歩いて撮ったんだと思いますけれども、あとは何があるかな。ジャケットを見ればね、多分どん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 出てくるんですよ。そのぐらいジャケット撮影ってしょっちゅう撮ってましたけれども、本当に印象に残っている。あともう一つあった、飛行船ってアルバムはね、やっぱり空を舐めて撮りたいということだったので、脚立の上に乗っかって、でその当時ちょっと気に入っていた、なんか T シャツに絵が描いてある、ネクタイの絵がついてるみたいな、そんなような T シャツを着て、山本寛斎さんですね、 T シャツを着て、それでもう空舐めということだったので、すごい高い脚立の上に乗っけられて、こうやって撮ったんですよ、飛行船だから。で出来上がったの見たら切り抜かれてて、空がね全部後ろが絵になってたんですね。何のためにあんな高いところに登ったのかと思いましたけれども、多分いいブルーが撮れなかったから、そんな風になったんだと思います。そんな思い出があって、本当にジャケットにいろんな思い出があります。それからカバーアルバムなんですけれども、今年、ディアフレンズも5枚目ということで、本当にもうなんか、なんでこのカバーアルバムになったかって言いますと、あの当時ちょうど歌っていた A 面として歌っていた、さだまさしさんの夢だったり、飛鳥涼さんの止まった時計だったり、やはりなんかそういう曲が自分に与えられた曲ではなくカバー曲だったっていうこともあって、いやカバーだったらまだまだ私を歌いたい歌があるんだということで、まず1枚目を作ったんです。そうしたらすごくそのカバーの売れ行きがね良かったんですよ。でオリジナルよりも急になんか売り上げが良かったものですから、あの当時みんなも驚いちゃって、普通ではありえないんですが、Dear Friends は1年に2枚調子に乗ったかのように作らせていただきました。でもそれからはちゃんとファンの方からリクエストいただいて、リクエスト募った中でいろんな歌に挑戦してきて、今回5作目っていうことなので、毎回言ってるんですけど、でも本当に今回が一番のなんて言うんでしょう、自信作になったような気がします。これは別にたくさん作っていったからどんどん上手になることでもなく、今この歌に出会えたから、今だからこの歌の解釈ができたっていう歌が多かったと思うので、美空ひばりさんの歌にしても、それから雪村いづみさんがデビューされて40周年を迎えられた時にさだまさしさんがお書きになった歌を歌ったことにしてもそうなんですけれども、やはり今の自分の年齢に近い歌になって、そういうね理解ができたってことが本当に嬉しいです。本当にすごくいいアルバムなので、1回聴いてふーんと思っても2回3回ととにかくじっくり聴いて、私の歌をね、もっともっと深く理解していただきたい、そのように思っています。
ここに出る、ここに出るアンザーメアのお姉さんが小さい時から知ってる お姉さん。喉が良くなりますように、頭が良くなりますように。ちっちゃい時やりませんでした？お通が良くなりますように。ここは佃の月島ですね。私今年の夏はここの佃のおみこしを担がせていただきまして、住吉神社の八角みこしというのを担いでね、小さい時からお祭り好きだった私は、まあ大人になって初めてのおみこしだったわけで、もう本当に忘れられない。ここも ずっとねおみこしで練り歩いたんですけど、これからちょっといつもよく行っています、月島もんじゃ麦にちょっと行きたいと思っています。ここです、麦です。しょっちゅう仕事でも来てますけど、こんにちは。わお、貸し切り。こんにちは。どこ座っていいんだろう。あ、どうぞ。どこでもいいの、はい、ここ、はい、はい。なんかもうポスターの色が変わっちゃってる。今日はひろみ散歩ということで、深川界隈、自分のお世話になった幼稚園や、それから昔からな馴染んでいる町並みを歩いてみて、まあやっぱりとってもいいところ、いい環境で私は育ったんだなと思いました。で、撮影している時にも気さくにたくさん声をかけていただいたり、あ、これが下町気質、あ、私の元になっている部分だなということもすごい痛感しましたし、下町というものを知らない方にもね、ぜひ、あ、こういうとこなのかと思って、ぜひこう近づいていただきたい、そのように思います。最後ということで、今日はもんじゃが締めです。多分食べてるとこはそんなに釣らないと思いますけれども、思い切り行かせていただきたいと思っております。そんなとこですかね。昔10円もんじゃっていうのがあって、下町の駄菓子屋さんで10円のもんじゃ買ったの。具が何も入ってないの。できました、食べられます。じゃあ食べようかな。あー、一人で食べてる。あ、よしりー。知らしい。
おかけになってください。お待ちしてました。隣って言われたんですか。隣、はい、すいません、ヨシリンのおさじじゃなくてヘラください。はい、ちょうど焼き上がったところなのよ。あ、ありがとうございます。じゃあ乾杯。お疲れ様でした。お疲れ様。何？お土産？は？たい焼き？はい。人間？犬よ。かわいい。ありがとうございます。自分のものもないより嬉しい。これは？犬用？それは犬用のたい焼きです。これもたい焼きでしょ？うん。で、これがダイエット用なので。犬？うん。一人だけ。じゃあトーマスか。うん、ありがとう。じゃあこれはベリーとライス、はい、ありがとうございます。かわいい、ワンちゃんのたい焼きだって。この辺りはどこ散歩してたの？ひろみ散歩。はい、ひろみ散歩ってちい散歩か撮ったんですか？そう、もちろん。じゃあ駅から、所詮バッタものですから。え、じゃあ駅からじゃない。バッタ駅からじゃなくて、うん、一番初めは木場公園、うん、深川散歩、うん、あ、間違えた、木場公園じゃない、幼稚園、うん、ひろみ散歩でしょ。そう、ひろみ散歩の一番初めは文化教養学園、はい、カリカネ先生のお嬢さんにもお目にかかって、副園長先生になってて、うん、で子供たちのバイオリンも見て、まだ教えてんのよ。で、制服は？もちろん制服もあるんだけど、私たちが着てた時みたいな制服は着てなくて、みんな紺のパンツになんか白のね、お揃いのお洋服着てた。でもね、バイオリンこんなちっちゃいし、音がね、バイオリンのまで落としてなくて可愛いのね。えの後は木場公園。木場公園行って散歩。うん、一人で。うん、犬なし。犬なし。あ、富岡八幡宮。木場公園行って富岡八幡宮行って、お不動産、お不動通り行って、うん、で昔あのジャケット取ったところとか、あの辺をあの見て歩いて、うん、それから、うん、お不動様もお参りしたし、うん、でここに来た。そしたら偶然ヨチリンに会ったわけ。あ、偶然ね。忙しいのに、ね、ありがとうございます。じゃあやっぱり一人じゃしまらない。私がじゃあこれ持ってきたのおかしいね。おかしくないよね。だって偶然なの。偶然買ってきてくれたってことだから。そう。うわ、おいしそう。このおせんべいみたいなところ。うん、小さい時10円もんじゃよく食べたよね。うん、もうこんなに具が入ってなかったよね。もちろん。ベビースターラーメンみたいなのと、うん、あと、おソースに粉にお水だけだもんね。ね、お不動産はなんか出てた？ベビーもカステラとか。うん、うん、フェリニオもいた。あ、フェリニオも。うん。フェリニオもいたし、伊勢屋さんでご飯も食べた。伊勢屋さん食べるとこあったっけ？そうね、だから知らないのよね。私も初めて食べた。私だって伊勢屋さんのね、買い物して帰るだけだったのね。うん、深川どんぶり食べた。アサリの。アサリの初めて。うん？初めてハワイに行った時に私が買ってあげたもの。はい。で、ヒロリンのはピンクのね、うん、髪の毛ブロンドでね。そうそうそう、よく持ってるわね、うん、これは気に入ってて。気に入ってる割にはボロボロなんですけど。そう、かわいい。だから今はちゃんとこうやってジップロックに入れて。かわいい。後ろ姿もこんなのちょっとおリボンつく。初めてハワイに行って、ヒロリンはデュエットをスター誕生で歌った時です。あの時ムームー買ったよね。買った。あの時のムームー来たの。こんにちは。ね、いや長いムームーじゃなくてさ、短いミニスカートまだ持ってる。本当？まだ持ってる。すごい。一番最近買ってくれたのがこれ。
フェアリーカード知ってますか？同性カード。これさ当たるんだよね。私はすっごい当たるんだよね。うん、これとはちょっと違う種類なんだけど、なんか悩んだ時にパッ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 ってやってると本当にその時に必要な言葉がカードがポーンって飛んで出てくる。飛んで出るの。とかね、こうやって切ってる時に飛んじゃったのがその時のメッセージだったりするんだけど、そうそう結構当たるんだよね。てか自分が必ず自分のためにあ、ちょっとこれ陛下キーを自分のために使っているとどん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 自分のカードになる。私はエンジェルカードで天使のカードなんだけれど、コンサートの前とか何か悩んでる時とか、あ、ここでちょっとこんな大きい仕事があるとか、必ず夜必ずこのカードからびっくりするぐらい元気をもらう、はい、うん、結構私もこれみんなにやってあげたりしてくれる、うん、してます。ヨシリヌは妖精、私は天使、うん、もうプレシャスナイトが今から2年前になるでしょう。ねえねえ、ドキドキしたね。でもなんかすっごいあんな素敵なね経験できないと思って頑張ったんだけど、出来上がったこう DVD 見せてもらって、うん、緊張してましたね。ね、緊張してましたね、お互いにね。ひろちゃんめっちゃ緊張してた。緊張してたよ。本当、うん、ただそのヨシリンと緊張の色が違うのかな。でもなんかおかしかったの、ヒロリンすごいしっかりしてなんか進行バーってやっていくようで、あのメンバー紹介とか忘れちゃったりっていうのもおかしかったよね。でメンバーとか紹介しなくていいんですかって私が言ってハードして左右からさ左右から出てたじゃん上下、うん、あれがもう心配だった。なんで私が転ぶんじゃないかとか、いやなんかわかんないんだけどちゃんと出てくるのかなとじゃあ私ね、あの時学校の時のお友達とかみんな見に来てくれてたじゃない。でやっぱりその小学校のクラスメートの子たちとかはもう私がヒロリンのドレスを踏むんじゃないかとそればっかりがドキドキそういう心配、うん、ヒロちゃんが後ろが結構こう長めにこうってなってたじゃない、うん、私が踏むんじゃないかってこう2人でごめんねダーリンだとかこうちょっとこう並んで移動する時とかがあった時にそれがすごい心配だったって言われて、みんなになんかいろいろ心配されてて、あ、私は自分が歌う時にみんなにこんなにたくさん心配かけてるなんてオープニングの白い色は恋人の色だったでしょ。あれはもう何とも言えない気持ちだったな。いやでも私はね、もう本番は本番でものすごく緊張したんだけど、リハーサルの時にあの皆さんがキーを合わせるじゃないですか、オーケストラの、うん、チューニング、チューニング、その時にもうダーッとこうドレアが立って、うん、大丈夫かなと思って、いやでも素敵でしたね。てかもうあの時のあの緊張感とそれからあのカナフィルのあの素晴らしいオーケストラのサウンド、それはもう本当やろうと思ってもなかなかできないし、よくできたなって思ってる。ヨシリン自信あったもんね、なんかすごくこんなに私は勉強した、そうこんなに勉強したことがないの、ヒロリン私自信があるって言ってたじゃん、うん、私はまだ全然自信がなかったから、いや私だってもう合間でも何でもずっと歌詞をずっとこうやって口がぐちゃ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 って全部歌詞見てもらって、でもあの時見てもらってって言ったってフランス語の歌も何もフランス語の歌詞しか渡してないから合ってたかどうか自分しか合わないんじゃないでも本当に練習はたくさんして、でヒロリンにMC 部分を2人で合わせようよって言ってスタジオで合わせたんだよね、うん、であの時歌うと疲れちゃうから、でワンコーラス歌い出しはこっちが先とかやったんだよね、うん、あんな風にやってたって真っ白な時もね。そうね、まあ今だから言えるけどあの時もオープニングで NG 状態だったから、はい、すいません歌い終わった時にこれはどうやって撮り終えたらいいんだろう、でもオープニングがなかったらこれは DVD にならないだろうなと思って、とにかく袖に入ってヨシリンのコーナーになった時にすぐねみんなに相談をして、もう一回オープニングの歌歌いたいんだけどどうやったら歌いますかって聞いたら、うちのスタッフがオーケストラの許可を取り、カメラのみんなのクルーの許可を取り、なんかすごかったんですよね。
で一部の最後の時にひろみさんもう一個オープニング歌いますっていうことになったから、それ私はそれ歌ってたから知らないじゃない、うん、びっくりした、ね、うん、でもあそこで撮れてよかったよね本当、うん、一部の最後に出てきたのよね。そう、あれ二部の最後だったらもう一部のオープニング撮れないじゃない。ああ衣装も変わっちゃってたしね、うん、無理だよね。いい思い出でした。いい思い出でしたし、いいホールだったしね、うん、ありがとうございます。あの申し訳ないんですけど、オープニングの曲を一曲ちょっと歌詞を間違えてしまったので、DVD のオープニングなのでもう一度だけ演奏していただけますか。すみません。大丈夫。はい。分からなかったら見なさい。はい。ということで、まあ、5枚出たわけだから5枚出るわけなので5曲になったでしょ。で、まあ、5枚目にしてザ・ピーナッツに挑戦したし、小さい時よく歌ってたけど。ちっちゃい時ザ・ピーナッツ歌ってたっけ。歌ってたよ。で2人とも間違えたメロディー覚えてたんだ。そうね、そんなもんなんだよね、うん、まあ今後はどういうところで共演するかわからないけれど、舞台はないでしょ。そうね、うん、何があるんだろうね、うん、まあ、またチャンスがあったらコンサートとか、ね、そうね、じゃあ今度は私のコンサートとかライブにも歌いに来てください。よろしくお願いします。お願いします。でもさ、ひろちゃんは今年35周年だったでしょ。やっぱり40周年に向けて何かとか考えてる。35年やってこられたので、このスタンスを変えずに、まあ、この姿勢としても変えずにやっていけばとにかく40周年には近づけると思ってるので、あんまり大きなことを考えてないけど、でも今年はまだ、まあ、プラハでのコンサート、あれが控えているので、東京大阪のコンサートを終えたらプラハが残っているので、それでもう頭がいっぱいかな。でも元気だよね最近。またまた最近私元気なのかな。元気だと思う。なんか去年よりも今年、うん、一昨年よりも去年って感じだけど、だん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 元気になってる感じがするけど。何か買ってあげますよ、新しいものお願いしますお願いしますすぐ言っちゃうとこは妹ですよね、はい、お願いします。じゃあこれの色違い、わかりました
ですか、はい、まあ、でもとにかく何かこうコンサートがあるといつも集まってくださる方とか、それから本当のそのディアフレンズにしても5枚目作りますって言うとみんなだーってリクエストいただいたり、とにかくみんな一緒に年を重ねてる人たちがちゃんといつも私のことを一応見てくれているので、みんなを裏切らないようにね頑張りたいと思います。頑張ってください。ありがとうございます。じゃあ今日はお忙しいところどうもありがとうございました。ありがとうございました。じゃあこれから先麦で打ち上げということで、はい、皆さんも最後までありがとうございました。時々ふとラジオから先に行った友達の懐かしい歌が流れることがある。そうね、永遠に歌い続けてる幸せ、誰に負けてもいいの、自分に負けたくないの、だってそれがいつか思い出に変わった時、目を背けないで、痛いでしょう、私はまだ誰かの心の扉を叩き続けて、何もかも引き換えにして、おかしくて悲しくて美しき人生さ、幕が降りるまで、35年間いつも応援してくださってありがとうございます。これからもよろしくね。